はい、じゃあ始まりました。ハイチのダラダラジオ第106回でございます。で、今回のテーマは励ましても意味がないのっていうテーマで、サブテーマが話を聞いてる、そしてそれは誰のためっていう、ちょっとあまり今までにないような話を一個していこうと思います。で、このテーマ喋る理由は相談をいただきました。で、勉強は全く関係ないです。なので、ちょっとそんな長くはならないと思うんですけども、まあ、勉強じゃないならいいやと思う方はね、もちろん言うなしてもらって構わないんですが、そのね、女の子からもらった相談だったんだけど、友達がね、すごい落ち込んでて、で、そのためね、落ち込んでるのはなんか家族関係のことらしいんだけど、で、すごい励ますんだけど、全然届かないと、自分の励ましが。そう、だから、自分の励まし方が悪いんですかねとか、自分何もしない方がいいんですかねっていうのをすごい落ち込んでて、その子が。そうだから、まあ励ますのやり方、正しいやり方はわからないけど俺には、でもその子がね、私が励ましても意味がないってすごい言ってたから、そうじゃないんだよって、いや多分こういうこともあるんだよっていうのをちょっと実体験を踏まえながら今回話していこうと思います。で、これは完全に俺の主観なので、はって思うことも多分あると思う、聞いてる人の中には。だからもちろんそう思ったら全然その素直な気持ちを書いてもらっても構わないですし、ちょっとね、こう賛否両論あるかもしれないですけど、もしよかったらお付き合いください。ではじゃあ早速ね、行こうと思うんですけど、またね、いつもよくありますけど、喉がすごい痛いんでね、また咳込んだらごめんね。最近ちょっとあんま調子よくなくて喉がで、結論から言うと、励まして意味がないっていうことはないと思ってる。俺は必ず、まあプラスの方には作用してるかなと思っていて、ただし基本的に俺ちょっと冷たくって、心が人に対して冷たいの、見切るのも早いから、すごく。で、その相談してきた側がどれだけ真剣なのかとか、どれだけ、例えば言い方悪いけど、自分を頼りにしているのかっていうのは、表情とか、まあ声の、まあ声色、声のね、その喋り方とかもそうですけど、そういったところで俺はすごい判断をするので、真剣であれば真剣に返す。で、自分の経験上、真剣な悩み、俺あんまりこう友達が多くなくって、狭く広くみたいな、あ、ごめん、狭く深くだ、ごめん、間違えちゃった、狭く深くだから友達ではあんま多くないんだけど、その友達っていう、まあ、親友って思ってるやつらはもう深いのね、結構仲が深いところも話をするし、結構その落ち込んだ時もざっくばらんに言い合える、普通に当たるしそう当たられるしみたいな感じのがあるんだけど、それでね、こう自分の励ましが届かないなって思うことって実は結構あって、人生の中で。そうで、励ましても、ああそうだよな、あ確かに、そうでもそうなんだけどさみたいな感じ、聞いてる側が。だから言ってるんだけど、わかるよ、お前が言ってることわかるんだけど、でもさ、そうは言ってもみたいな感じになっちゃう。だからそれをね、自分ベストはきっと励まして、そっかーって、ありがとう、分かった、超元気出たよってなったら一番いいと思うんだけど、でも悩みが深ければ深いほど、ね、本人にとってやっぱり重い悩みであればあるほど、そう簡単じゃないのかなって。でもちろんそれは性格にもよると思う、その子で悩みを相談してる側の子の、すごい受け取りやすくって、そっかーって、やばい、超元気出た、ありがとうってなる子もいるし、普通に。でも逆もある、さっきみたいに、ああまあそう分かんだよ、分かるんだけどさ、あでもなみたいなってやっぱあるよね。で、俺ちょっと、まあ、自分のこう生い立ちとか性格上もあると思うんですけど、結構重い悩みとかを相談されることが人生で多くって、でやっぱりその中でやっぱ一番って言ったら悪いけど、重いっていうか、やっぱり真剣に向き合わなきゃいけなかった悩みって、ね、やっぱり自殺願望がある子の悩み、友達もそうだけど、そう、例えばね、手首を切ってしまうとか、そういった経験がある子ってやっぱいるからさ。でそういった時に、俺のイメージなんだけど、それがきっかけ、なんでそうなったかっていうのは、例えば自分みたいにいじめを受けてたとか、で家族関係がとか恋人がとか、いろいろあると思う、あると思うよ、もう生きてるのが嫌になっちゃってとかね、あると思うんだけど、基本的にはやっぱり人が絡んでる、そこには。友達もそう、ね、家族も恋人もそうだよね、まあそれ以外もあるかもしれないけど。でそういった子たちと話してる時にすごく感じることで、これは自分もそうだったからなんだけど、その子の心が
もう氷でガチガチに固まってるイメージなの。氷で。それは人の冷たさとか、まあ自分の感じてる寂しさとかでどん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 強く固まっていってる感じ。で、実際の氷もそうだけど、もちろんものすごい火力。千何度とか、もう何度も何千度の世界でやれば一瞬で溶けるよ、氷なんて。でも、人の心ってそんなに熱くなれないと思ってて。でも、ぬくもりはあるじゃんか。冷たい冷たい氷も自分の体温でずっと握りしめてたらいつか溶けるよね。すぐは溶けなくても。で、いつもそうやって思ってた、励ますときに。自分が、まあ、あったかい、自分の心をあったかくして、あったかい言葉を励ましっていうのは基本的にあったかい言葉だと思うから、もちろん叱咤激励なんで冷たいとか、わーということもあるけど、でも基本的にはあったかさがある、そこには。で、自分のあったかさで、その子にやっても、すぐには溶けない氷。だから届かないんだよね、すぐには。でも、本気で思ってること、本気で伝えようと思ってることって、必ずその子に残ると思ってる、そのぬくもりっていうのは。で、もちろんそれが結果的にその子の心の氷を溶かせるかわからない。でも、じわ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 聞いてって、自分が励ます、何かを話してから何週間、何ヶ月、もしかしたら何年かかるかもしれない。でも、あの時の言葉があって、なることって人生あるんだよね、実際。俺がそうだから。俺、今でも本当は良くないのかもしれない。この年齢になってね、良くないのかもしれないけど、基本的にあまり届かないの、人の励ましっていうのが。素直に受け取れないっていう。これは斜に構えたりしてしまうので、俺が。すごくね。ちょっとひねくれてるからさ、性格が。でも、やっぱり大切な人に言ってもらった言葉ってすぐには反応できないんだけど、でも残る。それを言われて、例えば電話なのか、ね、直接会ってるのかわからないけど、言われて、切った後、電話を切った後、その人と離れた後に、じわじわ思い出す。で、じわじわ、なんとなく、自分の心が変わっていく感じがするの。それは時間がかかるかもしれないけど。だから今回それをね、こうメールで相談受けたからさ、メールで返そうとも思ったんだけど、多分伝わらないと思って、ニュアンスが、文面だと。だから今回ダラダラジオで取り上げようと思って話しました。だから相談をしてる時に、そこサブテーマにもあるけど、話聞いてんのって思うことってあるんだよ、やっぱり。自分がどんなに言ってもね。まあ、はい、わかる、そうですよねみたいな。そう、完全にそうですよねって思ってないリアクションだから、それって。そう。でも大事なことはさっき言ったイメージでいる、いつも俺はね。そう、すぐには溶かせないって。で、基本的に自分がそんな力はないと思ってるから、その瞬間火力出ないし、俺には。でも本気でその人のためになりたいって思ってる。言葉は届くはずだって信じて喋るから。もちろん届かなかったことなんていっぱいあるよ、いっぱいあるけど、そう、絶対ではないから。でも、そういった思いで、本当に大切な友達だったら、励まし続けるってのは悪いけど、必ず届くって信じて、話してあげてほしいなって思う。で、それが、最後、それは誰のためって。励ますのって誰のためって。相手のためじゃねえって。自分が伝えたいことを伝えてんだって。だから自分のためなんだって。いうふうに置き換えた方がいい。相手のために、相手のためにってなってしまったら、見返りが欲しくなるから。これだけ励ましてあげてるって。だから反応してよって、喜んでよって思ってしまうから。でも人って見返り求めるんだよ。俺もそうだもん。求める。でも、そこのバランス。極力、全部が全部自分のためなんて思わなくていい。そこまで。無慈悲の愛とか、人間には難しい、なかなか。でも、相手のためでもある。でも自分のためでもあるんだって。いうバランスで、人のことを励ますっていう行為は、するべきなのかなって、この年になってすごく思う。30年振り返った時にね。だからさっきも話したけど、その自殺願望がある子ね、いっぱい触れ合ってきて、このまま、まあね、もちろん生徒もそうだったし、今でも相談受けるからさ、そういうので。特に今はメールのやり取りなので、メールが返ってこなくなったらわからない、俺にはその子がどうなったかっていうのは。もしかしたらもっとひどくなってるかもしれないし、俺の言葉が逆効果になってることもあるかもしれない。でも、そのメールを送るっていう、その瞬間だけは自分の思いをしっかり乗せて届けようって思ってやってるからさ。で、それで反応してくれて、結果的に何ヶ月後かに連絡が来てね、そう、あの時ありがとうございましたってなることもあるんだよ、実際。だから答えはわからない、俺は。心理学者でもないしね、そういうのも詳しくないからさ。ただ生きてきた中でそういうふうに感じてるので、
あと、今回はその子向けに一応話してはいるんだけど、もしかしたらこの先同じような悩みが出てくるかもしれないし、もうこの段階で特に学校生活なんか送ってるとね、特に女の子多いと思うんだけど、この悩み。もしかしたらそういうふうに感じる時があれば、あ、そんな話してたやつがいるなって思っていただけると嬉しく思います。では、今回はハイチのダラダラジオ第106回、励ましても意味がないのというテーマで喋らせていただきました。今回もね、ここまで聞いていただいて本当にありがとうございました。で、来週のテーマは実は決まっております。ただ、ちょっと伏せます。で、なぜかっていうと、この、今日20日かな？にアップして、20日から27の間にあることをちょっとするんです。これ勉強は関係ないです、全く。そう。で、その話をしたいんですが、それをしますっていうのをちょっと事前には言いたくないので、ツイッターではね、当日は、これ行ってきますとか、これしてきますって言おうと思ってるんですけど、なので、ちょっと来週、来週までちょっと伏せてしまうんですが、もしよかったら、次回の方も聞いてみてください。では、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。